皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日は中学2年生の歴史、江戸時代のキリスト教の禁止と鎖国について、こう年代を追って説明していきます。海外との貿易、この頃は朱印船貿易、南蛮貿易ですね、これが盛んになって、多くの宣教師、これが日本を訪れ、日本の中にキリスト教の信者、これキリシタンというんですけど、こういう人たちが増えてきました、ね。宣教師の人たち、スペインとかポルトガルの人、カトリック系の人ですね、こういう人たちがキリスト教を布教していったわけです。でも神の前で全ての人が平等というキリスト教の教え、これは幕府にとっては都合が悪いんですよね。幕府にすれば将軍が一番上、他の人はその下にいるんだよと。身分制度で言ったら武士がいて、その下に百姓、そして町人、さらに下に得た否認、こうなっていますから、みんな平等というのはとても都合が悪いわけです。でそんな時、キリスト教を布教しないオランダ、イギリスとの貿易が始まります。オランダ、イギリスはプロテスタントですよね、カトリックの人たちは布教に来ていると。でもプロテスタントの人たちは布教しない、こう言ったんですね。で家康っていうのは、キリシタンが団結して反乱、これを起こすのを恐れていました。そして側近の大名や大奥の中にもキリシタンがいるのを知ると、これ禁教令というのを出します。これ1612年です。でキリスト教を禁止する命令、これ禁教令ですね、これを出しました。この頃日本の中にキリシタンの人75万人もいました、ね。そして家康の側近の中に外人がいました。イギリス人のウィリアム・アダムス、日本の名前は三浦按針というんですけれど、この人が家康に意見を言います。スペイン、ポルトガルは日本で布教をしてキリシタンを増やし、日本を植民地にしようとしていると、こんなふうに伝えるんですね。なぜそんなことを言ったかというと、実は大航海時代ですね、スペイン、ポルトガル、アメリカ大陸に行って、そこの地域を植民地にしていたと。ですからアダムスはこのように家康に伝えたわけです。そして1614年、全国の宣教師が長崎に集められて、ポルトガル戦で追放されました。でその後にも残っていた宣教師やキリスト教の人たち、悲しい出来事があります。1622年、長崎で宣教師とキリスト教の信者の人たち55人が処刑される、こんな事件がありました。1623年、これは日本との貿易を諦めたイギリスの平戸の商館、イギリスが平戸の商館を閉じています。商館というのは貿易のための、まあ、会社とか事務所と、こういうふうに考えてください。それをイギリスは日本との貿易を諦めて閉めちゃいました。さらに1624年、スペインがキリスト教の布教を理由にして貿易を禁止されました。で1629年頃、いつ始まったかはっきり分からないので頃というふうになっていますけれど、キリシタンが多かった地域で絵踏みが始まります。これ踏み絵としている本もあるんですけど、ここでは教科書に合わせて絵踏みとしておきます。この絵踏みというのは、役人の前でキリストや聖母マリアの像を踏んで、キリシタンであるかどうか、これを調べるという方法です。でこれでキリシタンであることが分かると、まず改宗するかどうか、改宗すれば許される、まあキリスト教を捨てるということですね、まあ、許される。でも改宗しないと処罰される、ね、殺されることもあったと、そういうことです。1635年、全ての日本船が外国へ行くこと、外国にいる日本人が帰国すること、これが禁止されました。それまでは朱印状を持っていれば海外と引きできたんですけど、今度はそれも全て禁止になって、日本人は自分の国から出れないし、日本の国に帰ってこれないという、こういう状態になってしまいました。
そしていよいよ1637年の10月、九州の島原と天草で住民3万7000人が一揆を起こしました。この一揆を島原天草一揆、このように言います。一揆の原因となったのはまず島原では島原藩の藩主が農民に重い税をかけていたと。なぜ重い税をかけていたかというと、実はね、自分の家の位を上げなくて、この領地から取れる石高、これを多く幕府に申告しちゃったんですね。例えば7万石しか取れないのに10万石と申告したら、3万石は余分に税として幕府に払わなくてはいけません。その余分にかかる税を農民から余分に取り上げた。で、年貢を払えないと拷問に遭わせたり処罰されて処刑される、こんなことになっていました。さらに天草、ここでは唐津藩という藩なんですけど、ここでも幕府によく思われたいがためにキリシタンの迫害がとても厳しかった。こういう状態だったんですね。ここで苦しんでいた農民とキリシタン、この人たちが団結して島原天草一揆、これを起こしたということです。で、この一揆を抑えるために最初は2万3万の兵でこの一揆を沈めようとしたんですけれど、1回目は失敗、2回目も失敗、3回目も大失敗して、いよいよ幕府は、ね、4回目で12番の軍隊、これを送ってようやくこの一揆を沈めることができました。この一揆に参加した、ね、キリシタンとか農民の人ほとんどが死んでしまったそうです。そして1639年、ポルトガル人を国外へ追放してポルトガル船の来航を禁止しました。これでほぼ鎖国が固まったということです。そして1641年、平戸にあったオランダの商館を長崎の出島に移して、ここでオランダと中国だけが日本と貿易することを許された。でも中国って実日本とは国交がなかったので、商船だけで、ね、商人だけで貿易をしていた、こういう形になっています。で、このオランダの船、日本に6月から7月にたどり着きます。そして荷物、生糸とか絹織物とか砂糖なんか香辛料なんかを持ってくるんですけれど、この商品、長崎の商人が買う、ね、買って商売をするんですけど、その時値段、長崎奉行がね、長崎奉行、これが価格を決めていました。ですから、つまり幕府が値段を決める。そのことによって幕府は莫大な利益をこの貿易で得ていたと、このようになっています。今回はキリスト教の禁止と鎖国についてお話ししました。この赤丸がついている部分、今日はちょっと少ないんですけどね、テストに出やすい部分なので皆さん覚えてください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。